ですが問題です。ここは一体どこでしょう。そうです、ここは久留米市中央卸売市場、石橋文化センターのすぐ近く、久留米市諏訪の町にあります。ここはいわばお店のお店。これからそんな久留米の大きな台所を覗いてみましょう。市場の朝は夜中から始まっています。108キロの大きなマグロ、これから解体します。小分けにしていろいろなお店に売ります。美味しそうですね。このトラックは荷台が水槽になっています。生きたままの魚が鹿児島から運ばれてきました。ここは市場の生けす、水温はおよそ16度、魚が快適に過ごせる温度に保たれています。夜中でもライトはつけたまま、急に明るくなると魚たちが驚いて飛び跳ねてしまうからです。できるだけ新鮮なものを届けるための工夫です。世界各地の港で獲れた魚は新鮮なうちに冷凍して運ばれます。ここはお店に届ける前に最終的に保管しておく大型冷凍庫。-50度、南極と同じぐらいの寒さです。ほら、このように濡らしたタオルがすぐに凍ってしまいます。市場には全国各地から、そして外国からも新鮮な水産物、野菜、果物が集まります。その量は1日およそ152トン、例えるとお相撲さん950人分。集めるのは市場の中にある卸売会社の役目です。集められた生鮮食料品、実は市場にやってきた時はまだ値段が決まっていません。市場で値段をつけるのです。売りに出されたものを誰がいくらで買うかを決める方法を競りと言います。取れた魚の量が少なくて欲しい人が多ければ値段が高くなります。逆にたくさん取れたのに欲しい人が少ないときは値段が安くなります。水産物の競りは朝6時から始まります。少し競りの様子を見てみましょう。取れないですね。競り人の方にお話を聞いてみましょう。そうですね、まず荷主名、あともう商品の紹介ですね。マサバ、アリ、タイ、商品、それからの値付けです。まあ市場の独特な競り方ですね。つまり数字でない1から即、ジャン、ペン、ワサ、ゲン、それの組み合わせで値段を2500円なら、ジャン、ゲン。夜明け前に並べられた魚は1時間ぐらいで全てに値段がついて売れてしまいます。海が近くにない久留米で新鮮で美味しい魚が食べられるのは市場があるからなんですね。こちらは青果の市場。青果とは野菜と果物のことです。水産物の市場とは別の建物です。青果の競りは6時45分に始まります。魚の競りとは少し違うみたいですね。少し様子を見てみましょう。13番が4枚、はい、王様、
競りに参加しているのは仲卸業者や売買参加者と呼ばれる人たちです。大体人が札に値段を書いて競り人に見せています。一番高い値段をつけた人が買える仕組みです。仲卸業者と売買参加者の方にお話を聞いてみましょう。競り人さんって何て言ってやるんですか？競り人が言ってるのは生産者の名前から等階級サイズですね。 L、M、S、L が10ケースなら10ケースっていう数量を言っています。そこでみんなが札を上げて、その値段が落ちた人の番号と数量と、それを言ってます。値段を書いて見せてるんですか？そうです。まあ、これやったら100円ですね。でこれやったらまあ1000円とか、そこのあのありますけど。なんて言ってるか聞き取れるんですか？はい、聞こえます。ここでは仲卸業者が競りで買った品物を買いやすい大きさや量に分けています。スーパーマーケットに売る準備をしているのです。市場で買い取られた品物はここから町の青果店、鮮魚店、スーパーマーケットに運ばれていきます。私たちが暮らす久留米は豊かな自然に恵まれた福岡県ナンバーワンの農業都市です。それでも葉坂駅といって、季節によっては収穫できない野菜もあります。例えば久留米ではリーフレタスの栽培が盛んです。でもレタスは暑いところでは育ちません。そこで夏の暑い時期には涼しい長野県などからレタスを集めています。また久留米近郊では育てていない農作物もあります。それに近くに海の幸が取れる港がありません。日本各地や外国からたくさんの品物を集め、適正な値段をつけて、できるだけ早く多くの人に届ける、私たちの豊かな食生活を支える大事な仕組みです。私たちに一年中いろいろな種類の魚や野菜、果物を届けるためにたくさんの人が朝早くから働いていることを忘れないでくださいね。